れですね、多摩プラザのあの駅から4キロぐらい離れたあの道場、あれがあれがまたね、後々の道場。 あれは後なんですか。うん、俺その道場さ、あの絹田、はいはいはい、世田谷の絹田、うんうんうん、NHK 技術研究所ってその道場今あるかどうかわからないけど、はい、そこの絹田の道場が道場あって、うん、あそうそう、なんか聞いたことある、うん、そうですね、そうですね、うん、あの道場は無理くりあの普通の一軒家の庭があって、はい、その庭先にあのプレハブっていうか、はい、そういう道場だけの、はい、作ってそこで練習してたんだよ、無理くり、うん、だからまあリングだからさ、普段から受け入れたらバッタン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 うるさい、なんかもう周りに住民から苦情が来たんですよね、苦情が来る中、そうだったね、やったんだね。だから僕聞いたのはね、その、うん、馬場さんがその後あのじゃあ道場引っ越ししようってなって、うん、で今の全日本プロレスのあるその道場のある多摩プラザから、まあ結構離れてますけど、あの丘の上のあそこを買った時に馬場さんがあの時って今でこそあんだけ住宅になってますけど、何もなかったんですよね。そうそうそう、なんか森みたいになってたんですよ。あのね、ジャンボ、まあそこにまたジャンボスタさんが絡んでくるんだけど、うん、ジャンボス そこら辺に住んでたんですね、はいはい、結構なあそこでも結構何結構広い、あみたいですよね、家だったらけど、そしてまあその購入するにあたってもさ、うん、あそこもその当時はあの畑だ、畑しかなかったんですよね、うんうん、だから結構ねまあ色相続がどの子のっていろいろなんか、はいはい、まあ当時いろいろあってね、俺細かいことは分からないけど、うんうん、だからいろいろあった中で、うんうんうん、まあ周り人にやっぱジャンボさんも購入にあたってまあいろいろ知ってる中、いろいろ馬場さんにねそういったいい関係の人を、うんまあ、紹介できたっていうか、そう、ね、まあ正直1000万2000万の単位で多くだから、うん、ねあそこはね、うん、当時畑であっても、うん、だってたかがですよ、まあ、言ったらそれって30年前か40年前ぐらいの話じゃないですか、うん、まあ40年前も行ってないですよね、行ってないでもその時ってあの、まあ、馬場さんが言われてたっていうのを聞いたのが、結局馬場さんがそこを建てた後にどんどん周りに家ができてきて、そうそう、で結局受け身の音がうるさいって言って苦情がまた来るようになって、そうそう、でも馬場さん曰く、いやいや最初に建てた時周り何もなくて田んぼやったのになみたいなことを言われてたっていうね、そうそうそう、うん、だろう、そうだね、あ俺が昔キルタイいた時は、はい、バンマンやったのが今の状況が、はい、その何今の全然の合宿所になったっていうことですね。結局その選手たちが受け身取れる時間っていうのが決まってるみたいで、はあ、朝確か10時かなんかから、はあ、夕方6時以降はもう受け身取らないっていう、いやまあそれだけ時間あれば言う、まあまあまあ全然ね、ねうん、でもこれね、僕ね、ゼロワンからスタートした橋本さんの道場の場合は浜松町のね工業地帯のちょっと奥の方にあったんで、もう道場でカラオケしようが何しようが苦情なんか一切来ないどころか、モノレールの音の方がうるさいから、交通量も多かったし、首都高の窓なりで、だから僕らからしたら24時間できたんですよ、ゼロワンのねその道場が、橋本さんが作ったところが、うん、だからなんかその僕らからしたら6時以降できないっていうのがなんかねすごい、あここすごい縛りがあるんだなっていうのは、うん、それいいか、うん、できたできないとかできたできないとかって、はい、なんか卑猥聞こえたけど、俺勝手なあれから、それはあのやっぱりちょっとあの下ネタ系で、あらば
やれたんちゃうかみたいなね。そうだね。そうね。ごめん、はい、真面目だもんね。練習だもんな。失礼なこと言ってんだ俺。いやいやいや、もう全然全然そんなことないですよ。失礼だ俺は。プロレス界にハモんだって感じたら、だって真面目な、あ、そう、こっちだった。よ。